こんばんは。今日はリクエストをいただいたドレッサーの紹介をしたいと思います。先日けいちゃんの方は動画に上げたのですが、私の方を今日は紹介するので、けいちゃんファンの方には大変申し訳ないんですけれども、今日は一人で動画を撮ってます。でまずドレッサーは IKEA で購入しました。白いドレッサーで天板がガラスのタイプのものが欲しかったのでこちらにしました。汚れてもすぐ拭き取れるところがガラストップいいなと思ってこれにしました。で、真ん中に鏡があるんですけれども、ここ寝室なので、40代の寝室見たい方はいないと思うので、ちょっと今日は布をかけさせていただいてます。でこちらの方に左右に引き出しがあります。右側はコットンが入ってます。で上に、ナノケア、ちょっとしばらく使ってないんで処分しようかちょっと悩んでるんですけれども、とりあえずまだ置いてあります。でこれは、毎年仕事で沖縄の方に行くんですが、最近もう十何回も行ってて観光の日にすることがなくて、シーグラスでキャンドルホルダーを作ったので置くとこがなくてここに置いてみました。で、左側に置きます。ちょっとこれをずらして、左側はストックが入れてあります。マスカラとか美容液とかビューティーブレンダーとか普段使わないものなので、ストックなのでここはほとんど開くことはないです。これは、出かける時とかに使うポーチですね。で鏡がついてるんですが、別でスタンドでライトがつく鏡もあります。ちょっと映らないように横にしてあるんですけれども、拡大鏡もついてて便利です。で上はなるべく物を置きたくないのですが、それだと収納しきれないのでこういったタワーを使って収納してます。でまず上からごめんなさい、ちょっと携帯で撮ってるんで音が入っちゃいました。上には、マスカラですね。マスカラと、あとこちら口紅、リップ類ですね。薬用リップとか置いてあります。薬用では結構キールスのが好きです。でリップ、あとここがグロスですね。グロスはそんなに最近使わなくなってしまったので少ないんですが、こんな感じです。でこれも薬用なんですけど、バセリン口が荒れた時とっても便利です。でこちらがコンシーラーですね。であとこちら眉マスカラ、アイブロウ、これも眉マスカラです。でここが、アイシャドウですね。アイシャドウのパレットとかチークのパレット、これはチーク、スティックのチークですが置いてあって、ここはシングルアイシャドウ、今日使う色みたいな感じで取って使ってます。で2段目がこちらがお粉は私ほとんど使わないのであんまり減らないんですけど、眉毛とかにしか使わないんで、これは無印のそんなに高くないというかむしろ安いものですね。でこれが朝の保湿のモイスチャーサージです。で私乳液使わないんですけど、この SK2 の乳液結構好きで、 RNA パワーですね。化粧水とかの限定のセットの時などについてくるサイズですね。原品の半分ぐらいですかね。原品の小さい方の半分ぐらいの大きさです。でここが夜のクリームで、これは朝使った試供品の残りです。使い切れなかったんで明日も使おうと思って置いてあります。でこのオイルインワンジェルはいただき物です。でこちらは、化粧水買いに行った時に店員さんにおすすめいただいた高いラインの試供品ですね。ただ高いんで
私が手を出すことはないかなと思いますけど、一応使ってみようと思ってます。これはブラシクリーナーなんで、メイクするときはこちらの方に下ろしてブラシをきれいにしながらメイクしてます。でこれはベアミネラルのファンデーションです。早く使い切りたいんですがなかなか終わりません。で2段目はこんな感じですね。で3段目に行って、ここが化粧水ですね。最後のミストとか化粧水が置いてあります。でこちらは美容液とかオイルですね。これアイクリームで、ここはリキッドファンデーションとか、あとこういう下地類ですねが置いてあります。ごめんなさい、猫が今すごく走り回ってて音が入っちゃうかもしれないんですけど。でここがブラシです。ブラシはこれはアイシャドウのブラシがほとんどです。ちょっと下ろします。アイシャドウのブラシと、あとアイライナーとかアイブロウが置いてあります。アイライナーは私あんまり使わないんですけど、何本かは置いてあります。で別でフェイスパウダー用とかチーク用とかファンデーション用とかのブラシはこっちに別にしてあります。でブラシあんまり持ってないんですけれども、そうですね、この中で使いやすいものだとやっぱり Mac とかが使いやすいですね。であと安いブラシで使いやすいなと最近思ってるのは、ここら辺のセフォラのブラシとかすごい安いんですけど、毛質がすごい柔らかくて肌当たりもいいのでお気に入りです。これもセフォラ。これはちょっと硬いです。私みたいにメイクあんまりテクニックがないような人は本来いいブラシを使った方が綺麗にメイクできると思うんですが、なかなかブラシが集められずっていう感じです。あとビューティーブレンダーは黒いタイプと交互に洗いながら使ってます。明日はこちらになりますね。だからはい。でブラシ一応洗い替えしても間に合うぐらいは今ギリギリあるかなっていう感じですね。で次引き出しになるんですが、ちょっと暗いですかね。ここが引き出しになります。一応3つのお部屋に分かれてて、もう最初から分かれちゃってたんですけど、本来引き出しこの手の1つ分まだ奥にあります。で一番左がアクセサリー類を置いてます。ネックレスだったり、奥にバングルだったり、これもネックレスですね。これは中にごちゃごちゃなんですけど、ごちゃっと入ってます。で普段使いのようなものがここにあって、でネックレスこんな感じで入りきらないのはビニールとかに入れておいてます。早くきれいに収納したいです。で真ん中に、綿棒とかスパチュラとか、あと替えのブラシとかパフとかで、ここら辺試供品です。僕はほんと使わないようなものが置いてあります。でここも試供品類があるんで、ちょっとずつ使って肌に合うなと思ったものを購入したりしてます。で本当はブラシをここに置きたいので、アクセサリーはゆくゆくは別のところで収納したいと思ってます。ブラシやっぱりこういった中にしまった方がほこりとかからも守れるし、猫ちゃんが結構ブラシが好きみたいで、たまに持ってどこか隠したりとかしちゃうので、ここにブラシをゆくゆくはしまいたいと思ってます。で一番右はパウダー類とかパレット類ですね。こんな感じで
アイシャドウのパレット、ごめんなさい、携帯音が鳴っちゃいましたね。アイシャドウパレットとかブロンザーとかハイライトのパレットとか、これもハイライトですね。あとパウダーファンデーション、鏡です。クッションファンデーションで、奥の方に週1回ぐらいしか使わないようなアウトドア用のファンデーションとかが置いてあります。はい。で、髪の毛は私普段、洗面所で乾かすんですが、足元にケースに別にコテなどを置いて、髪を巻いたりするときはここに座ってゆっくりヘアセットとかしてます。ザクッとだったんですけれども、私のドレッサーの紹介でした。今日はけいちゃんが一緒に撮れなくて残念だったんですけれども、次回はまたけいちゃんと一緒にちゃんと動画撮りますので、けいちゃんファンの方、次回楽しみにしていてください。今日もご覧いただきありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。